っちはどうだい？ビリーさん、こちらはなんとかトレーラーまでたどり着いたわ。位置はちょうどその建物の真下よ。合流を急いで。こちらトレーラー、敵が徐々に包囲の輪を狭めているわ。背後から奇襲をかけられそうだ。突破して。
アクセル緩めんな。このまま振り切れメスチビ。心配するなよ、ジュージ。どうやら追ってはいないみたいだぜ。脱出成功。みんな、お疲れさん。苦しいね、兄。やっと敵の姿が見えてきたから。まずは、メタスリカの王立大学だぜ。ウォンの知り合いに会うんだろ。ね、行きましょう。メタスリカへ。神様がもしいるとしたら、そいつはどうしようもねえ根性悪だ。クソのように生きながらえている男に、また恥をかく場所を与えようとしてやがる。麻薬王、ドン・コルシオネ。本名、ディニート・コルシオネ。メタスリカ全域が彼の勢力下だね。表向きは風光明媚な街だけど、裏社会では彼が頂点ってとこだ。大物だな。それまで別の組織が強力な地盤を築いていたのに、恐ろしいことにたった数週間で全土を掌握している。プンプン迷うぜ。間違いない。オーグマンの力を借りてるんだよ、こいつは。現在では小規模ながら軍隊まで所持。マフィアの度を超えたきな臭さだ。戦争でも始める気なのかね。そろそろ時間よ。お待ちしていました。グイーダ・ボルトーリです。あなたがウォンさんの？私の組織はガトーと友好関係にありました。ここにドン・コルシオネに関する私が知り得る全てのデータが入っています。我がファミリーの敵、撃っていただきたい。じゃねえか。
大変だな。おめえはいいな。何でもかんでもすり抜けてよ。まずいよミカ、いつの間にかすっかり囲まれてるぜ。どうやら今までとは随分違う相手らしいわね。訓練された動き、アミカ。なぜ行く先々まるで待ち伏せじゃねえか。そんなの後だ。ともかくこの場を切り抜けようぜ、重心。一つ聞いていい？軍隊と戦った経験は？もちろん私たちもないわ。少し作戦を立てましょう。今までみたいにバラバラに戦ってたら勝ち目はない。なんとかしてここから無事に脱出しないと。じゃあこのプランでいいわね。ビリーさんと私たちが脱出口を探す間に、グレイブとカバネさんが敵の注意を引きつけて攪乱するのよ。オーケー、ミカ、必ず守り抜いてみせるよ。最後に確認するけど、今回の目的は脱出が最優先よ。みんな決して無理はしないで。どこでもいいから、出られそうな場所を見つけたらそのまま脱出して。